質問来てた。小よりでくしゃみしてほしい。毎日18時ショート動画投稿中のアルテテです。小より、あれムズムズするから苦手なんですよね。やるか。先に言っておきますが、私のくしゃみは可愛くないです。くるくるくる。せーの。もう一回。これ一人防音室でやってるの恥ずかしすぎる。はぁ。ぶわぁ。他に質問や要望があればコメントで教えてください。